先輩は網に置かれた肉をトングでつかみ、焼きたての肉にタレを容器ごとぶっかけて差し出してきた。感謝して食え。先輩は自分の言うことを聞かない俺が目障りだったのだろう。社員全員が見ている目の前で従わせることで優越感に浸ろうとしているのだ。俺は先輩に差し出された焼きたての肉を避けて、冷静に先輩をまっすぐに見ていった。今から社長就任の挨拶があるので失礼します。何言ってんだ、お前。俺の名前は浩二。現在30代のサラリーマンで IT 企業に勤めている。大学卒業後、同社に新卒入社し、10年以上にわたり勤務している。性格は真面目で責任感が強く、誠実な人柄だと自分では認識している。また自分で言うのもなんだが、少々神経質なところがあるものの、根は優しく、周囲からの信頼も厚いと思っている。社内では主にプロジェクトマネージャーとして開発プロジェクトを担当している。複数のプロジェクトを同時に進行しなければならないため、スケジュール調整やコミュニケーション能力などマネジメントスキルが求められる仕事だ。また技術的な知識も深く、エンジニアリングでの分野も高い評価を得ている。趣味は旅行や料理、音楽鑑賞など多岐にわたる。特に旅行には定期的に出かけており、国内外問わず様々な場所を訪れている。また週末には家族と一緒に料理をしたり、ゆっくりと過ごすことも大切にしている。将来の目標としては、組織の中でより責任のある役割を担い、より多くの人々のために役立ちたいと考えている。また社外でも自身の技術的な知識や経験を生かし、社会に貢献できる活動にも積極的に参加している。社内でも信頼が積み重なっていることもあり、重役に抜擢されるのではと噂されていた。俺には5年上の先輩がいる。先輩といっても10年も経てば気にならなくなるのが普通なのだろうが、俺と先輩は何かと比べられることがあり、特に先輩から目をつけられていた。先輩は周囲からの信頼が薄く、人付き合いも苦手なタイプである。会社では優秀な成績を残すことはなく、それどころか遅刻や欠勤が多いことで上司や同僚から嫌われている。しかしプライドは非常に高く、自分を優れた人材だと思っている。そんな先輩は会社が評価してくれないことに不満を持っており、周囲に対して不満や不平をこぼすことが多い。そして先輩は高学歴であり、そのことに誇りを持っている。しかし学歴だけで実力やスキルがあるわけではなく、自己評価が高すぎるところがある。他人を見下すような発言や態度を取ることもあり、周囲からは嫌われることが多い。また自身の失敗やミスを認めることができず、周囲を責めることがあった。周囲の社員たちも先輩と飲みに行くことは避けていた。飲みの席では決まって自分の自慢話をして、いかに自分がすごいのかを全員に言わせているからだ。そして先輩はプロジェクトでも自分が中心になって行動することが多く、協調性に欠けるところがある。仕事でのチームワークも悪く、自分がやりたいようにやって他人に仕事を押し付けるようなこともある。一方で仕事の成果に対しては過剰な評価を受けたがる傾向があり、自分の実力以上の評価を求めることがある。俺は他の評価は気にならず、先輩の行動力には一目置いていた。成果はなかなか出ないし、偉そうではあるが、やると決めたことをすぐにスタートすることには長けていると思っていた。俺は入社10年目になった時、会社でも地道に仕事に取り組んでいたおかげで、周りの人からは真面目で頑張り屋だねとか、信頼できる先輩だと言われるようになっていた。そんなことを言われるようになってから、俺は先輩に嫌がらせを受けるようになった。はじめは仕事中に机の上を荒らされたり、文書を紛失させられたりと小さなことだった。
俺は嫌がらせに対して気にしていなかったが、先輩に嫌われているのかと自分のことを振り返ってみた。しかし、特に失敗もせず、周りの人からも評価されている自信はあったので、先輩に嫌がらせをされる理由が見つからない。周囲の社員に聞いてみると、コウジが羨ましいんだよ。みんなと仲がいいだろう。それで仕事もできるんだ。妬まれているんだよ、きっと。そんな理不尽な。本人に直接聞いてみようかと悩んでいた。そんな時、先輩が俺を呼び出したのだ。お前がいなくなっても会社は何も変わらない。もっと価値のある人材がたくさんいるんだ。と言われた。俺はその言葉にショックを受けた。この先自分が頑張っても評価されないのかと自信をなくしてしまった。先輩はどうしてそんなことが言えるのだろうか。やはり俺を妬んでいるのか。俺は調子に乗りすぎているのかもしれない。しかしそんな先輩に負けたくないと思い、俺は自分ができることをやり続けた。先輩からの嫌がらせにもすっかり慣れてしまっていた。自分がやるべきことをやる。それだけだ。その言葉を言われた瞬間、俺は動揺してしまっていた。しかし同時に胸の奥底で燃え上がる何かを感じた。自分が会社に貢献していないわけではない。それなのに先輩がそんな風に言うことに腹が立った。先輩、言いたいことは分かりました。でもそれが事実だとしても、それが全てではありません。私たちはそれぞれ違うスキルや経験を持っています。会社が成り立っていくためには皆さんの貢献が必要です。私もその一人であり、今後も会社のために尽力していきます。俺はそう言い切り、先輩に向かって自信にあふれた笑顔を見せた。そうか、そうやって自分に言い聞かせているのか。でも本当はそんなに大切な人材なのか。それにあんたは人間的にもまだまだだよ。お前の代わりなんていくらでもいるんだからな。先輩は俺に向けて冷たい目を向け、さらに攻撃的な言葉を投げつけてきた。しかし俺はそれを無視して立ち去ろうとした。待てよ、お前がいなくなってもどうせ会社は何も変わらない。先輩の言葉が背中を押したかのように、俺は振り返って言い返した。私たち全員が自分の能力や経験を生かし、会社の発展のために尽力しているはずです。私もその一人であり、他の誰かも同じはずです。そう言い切った俺は、先輩の視線を受けながら背筋を伸ばして後にした。それから俺と先輩は顔を合わせても言葉を交わすことはなくなっていった。俺は先輩に大口を叩いてしまったことを反省して、さらに頑張らないといけないと自分に言い聞かせていた。俺はさらに意識を高く持とうと決め、会社に貢献することだけを考えるようになった。その結果、俺の成績は伸び続け、みるみる昇進もしていった。そしてその年の社員旅行でバーベキュー大会が企画されることになった。当初は楽しみにしていたが、久しぶりにちゃんと顔を合わせた先輩の横暴があらわになったのだ。会場に着いてすぐに先輩は自分のテントを決め、その周りに場所を取ってしまい、他の社員たちのテントは遠くに置かれた。また先輩が焼く肉は最高級のものばかりで、他の社員たちは普通の肉しか用意していなかった。さらに先輩たちのテントで飲むビールは先輩が特別に用意した高級なものばかりで、他の社員たちは安いものしか飲めなかった。その様子にも誰も文句を言うことなく、先輩を視界に入れないように社員たちは自分たちの火を囲んでバーベキューを楽しんでいた。先輩はお酒も入り、自分の特権を主張し、他の社員たちをバカにするような言動を繰り返していた。それに加えて肉を焼いている最中に他の社員たちのテントに火花が飛び火してしまい、危うく火事になるところだった。運よく近くに水場があり、すぐに消すことができたのだが、先輩はというと、何やってんだよ、火遊びはまだ早いんじゃないか。そう言って缶ビール片手に満足げに笑うだけだった。
以前から先輩は周囲からの信頼は薄く、プライドは高いと噂されていた。俺はその噂が本当か嘘かはどうでもよかったが、今回のイベントでその噂が現実になり、全社員に知れ渡ってしまった。俺は怒りを感じた。さすがにこのまま放置していては、このイベントのせいで会社全体の空気が悪くなってしまう。そう考えた俺は先輩の目の前に立ちふさがった。俺に気づいた先輩は網に置かれた肉をトングでつかみ、焼きたての肉にタレを容器ごとぶっかけて差し出してきた。感謝して食え。先輩は自分の言うことを聞かない俺が目障りだったのだろう。社員全員が見ている目の前で従わせることで優越感に浸ろうとしているのだ。俺は先輩に差し出された焼きたての肉を避けて、冷静に先輩をまっすぐに見ていった。今から社長就任の挨拶があるので失礼します。何言ってんだよ、お前。それだけ言うと、俺はバーベキュー会場の中央に用意された祭壇へ向かった。そこで俺は社員たちに向けて感謝の気持ちとともに自分のビジョンを語り始めた。今回のバーベキュー大会で社員たちをバカにするような行動をとっていたことは許されません。私はすべての社員が平等に扱われることを約束します。また、私は会社の未来のために尽力し、皆様の信頼に応えたいと思っています。社員たちは俺が出席するのを楽しみにしており、先輩の横暴に苦しんでいたため、俺がその場に現れたことで気持ちが一新されたようだった。実はこの社員旅行の少し前、俺は社長から社長就任の話を持ちかけられていたのだ。俺はあまりの急な出来事に困惑してしまったのだが、社長から君しかいないと力強く言われ決意したのだ。それはこれまでの俺の頑張りが評価された瞬間だった。先輩はあっけに取られ、今まで俺にしてきた数々の嫌がらせを思い出して顔が青ざめていた。先輩は後輩には大きな顔をするが、立場が上の人たちに対してはへこへこと頭を下げるタイプだった。今まで大威張りな態度をしていた俺が急に目上の立場になったのだ。混乱せずにはいられないだろう。その後、先輩は急におとなしくなり、社員旅行は楽しいまま幕を閉じた。次の日、先輩が俺の元へとやってきた。俺はお前とは違う。俺は才能がある。会社からもそれを認められている。お前はただの平凡な人間だ。なんでお前が社長なんだよ。俺は認めないからな。態度は多少小さくなったが、それでも俺が社長になることを受け入れられないらしい。すると社長が現れた。先輩の話を聞いていたらしい。あなたがやったことは許されたもんじゃない。こんな態度で人を扱ってはいけない。才能があるとかないとか、それは別にして、人間としての基本的なマナーがないといけないでしょう。あなたが周りから信頼されていないのは、そういう理由からだと思います。それに、工事を推薦したのは私だ。認めないというのは、私の意見に異論があるということでは間違いないかな。社長の問いかけに、先輩はしどろもどろになり、頭の中が真っ白になったようだった。いえ、めっそうもございません。社長に直接言われた先輩はもう言葉が出なかった。そして社長は俺の方に向き直っていった。これからよろしく頼むよ。就任式までは私が責任を持って取り組ませていただく。社長の激励に俺はさらに気合が入った。はい、任せてください。俺と社長が固い握手を交わすと、居心地が悪くなった先輩がそっとその場から離れようとした。それを見た社長が、君も新しい社長を支えてくれよ。期待しているよ。社長の言葉にこそこそと立ち去ろうとしていた先輩の背筋がピンと伸びた。期待という言葉に反応してか、少しにやついている。お任せください。先輩はそう言いながら俺の方を見て
ぎこちなく笑ってみせた。俺はその精一杯の作り笑顔に応えて、よろしくお願いします、先輩。と元気よく返したのだった。そしてついに俺は社長に就任することになった。就任式が行われる日、俺は社員に対して自分が社長に就任することになったことを正式に伝えた。社長に就任することになりました。社員全員に改めて自分たちの役割を見つめ直す機会を与えたいと思います。皆さん、社員の一員として参加してくれたら嬉しい。俺のスピーチが終わると一斉に拍手が沸き起こった。すると先輩は何も言わずに会場を去っていった。俺はその様子が見えていたが、追うことはなく式を全うした。式を終え、社長室に入ると先輩が待っていた。彼は俺が社長に就任することを聞いて驚きと同時に恨みを持っているようだった。言葉を交わす前に彼が俺の前に立ちふさがる。お前が社長、会社が俺を見限ったのか？先輩は憂いにも似た表情で言った。そんなことはない。俺はただこれまでの経験と知識を生かして会社を発展させていくつもりです。先輩にも手伝ってほしい。と答えた。お前にそんな能力があると思っているのか？もっと価値のある人間がいるだろうが、お前がいなくなっても会社は何も変わらない。そう言い放ち、先輩は去っていった。彼の言葉は俺の心に深い傷を残したが、今は自信があった。自分の能力を信じて会社を発展させていくことを決めた。その後、俺は新たなビジョンと方針を示し、同僚たちと協力して会社を次のレベルに引き上げていくことに成功した。会社の業績は着実に伸び、社員たちのモチベーションも高まっていった。一方、先輩は自分の能力が評価されないことに苦しんでいた。彼のプライドは高いため、他の人たちの手柄を自分のものだと思ってしまう癖があった。その結果、周囲からの信頼は薄く、会社内でも孤立してしまっていた。ある日、彼が会社を退職することが決まった。彼は最後に俺に会いに来た。お前には負けた。俺は自分の価値を証明できなかった。でも、お前が社長になるのを見て、少しは自分にもできることがあったかもしれないと思ったよ。その後、先輩は会社を辞めて、自分の事業を立ち上げたらしい。プライドだけは人一倍高い彼は、自分のことを過大評価しているところがあり、動けども人は集まらず、お客様も定着しない苦労が続いていると聞いている。人はそんな先輩の様子を見て、身の程知らずだと笑ったが、俺はやはり先輩の行動力は見習わないといけないな、とつくづく思い知らされるのであった。